まずはあの試合の感想をお願いします。プロとしてみっともなかったと思います。すいません、はい、KO したのにダメな、はい、KO したのに合格点じゃないですか。そうですね、ダメですね、はい。まあ、試合を振り返って、自分のこう心境的にはどういうふうにこう1ラウンドから重ねていったんですか。ちょっとやっぱり腹は決めてたつもりだったんですけど、やっぱりこういう大舞台で、変に逆に落ち着いて景色が見えすぎたというか、集中しきれなかったのかなという感じですね、はい。で最後の最後、その相手が倒れる際のところで、まあ、今その試合中の自分の心理的な状態とかセコンド陣は全部把握してくれてるんで、まあ、思いっきりもう走らない馬をこう思いっきり蹴っ飛ばして走らせてっていう感じにしてもらって、おかげでその後押しでなんとか締まったかなっていう感じですね、はい。テイクダウンされて抑え込まれてる時っていうのは どういうこと考えてました。やばいって感じです、はい。地元の応援は聞こえましたか。はい、たくさん聞こえました。どうですか、この今日のスイングぶりはフルで全部いけましたか。今日のスイングぶりは、いや、まあ10点ぐらいです本当にダメでしたね。狙ったりとか、何より気持ちが入りきらなかったですね、はい。でもあの最後、その何ですか、仕留められたっていうのはそのセコンドリーグをあれですか、こう消しかけられたっていうか、そういうのがあったから。そうですね、でだから相手も倒れてくれたかなと、はい。まあ、スタミナをすごい相手選手があのもう3ラウンド入ったぐらいでひいひい言ってるも分かったんで、はい。まあ、自分も疲れてたんですけど、まあ、最後そのパンチ前に出れたのはもうセコンドの、人たちのおかげですね、はい。あとはまあお客さんの地元の人らの声援のおかげでなんとか前に出れたっていう感じです、はい。試合終わったばかりですけど、今後のプランですとか目標はどういうものでしょう。もっと練習して、まあ、どの舞台になるかは分からないんですけど、いい試合見したいなと、見てもらいたいなと、まあ、そういった感じですね、はい。ありがとうございます。